長くストレートヘアを楽しむことができますよ。チキチキこんにちは、表参道ヘアピストあやまるです。あやまる美ヘアチャンネルの公式 LINE を始めました。 LINE を追加していただいた方になんと5つのプレゼント動画を用意しました。今後のお知らせなども LINE でお伝えしていくので、ぜひ動画の概要欄からチェックしてみてください。はい、ということで今回はストレートアイロンで髪を傷めない方法について紹介していきます。ストレートアイロンって持っている方結構多いですよね。特に私みたいに癖毛の方だったり、髪の毛がすごく広がってしまうという方はもう本当に手放せないってぐらい必需品で持ってる人も多いと思います。でも日々のアイロンのせいで髪ダメージがひどくなってしまったり、ダメージさせるのは嫌だけどアイロンしないと外に出られないしどうしようって悩んでる人もいると思います。なので今回は髪を保護しながら綺麗なストレートヘアを作る方法を紹介していくので、ぜひ皆さん参考にしてください。それでは説明していきます。まず最初にストレートアイロンを使うとなぜストレートになるのかっていうのを説明していきたいと思います。これは髪の毛の水素結合っていうものが関係しています。水素結合って何って思うかもしれないですけど、水素結合っていうのは髪の毛こうあるじゃないですか。髪の毛が1本、この髪の毛の中には骨のようなものがあって、髪の毛の形はこの中にある骨の形によって決まってきます。例えばくせ毛の方だったら、その髪の毛の中の骨が背筋が曲がっているような状態で、髪の毛の骨が曲がっているのでうねりやカールが出てしまいます。ストレートの人は逆にその中の骨がピンと背筋が伸びているような状態になるので、髪の毛も同じまっすぐなんです。これだったらイメージしやすいですかね。でもそんな骨も濡れるとバラバラに崩れてしまうっていう性質があるんです。もう濡れてる時は背骨もふにゃふにゃになっている状態です。でも乾くとまたこの骨がひっつく仕組みになっていて、髪が濡れた状態から乾く瞬間にどういった形状になっているかで髪の毛はその形を記憶するんです。なのでアイロンは高温の熱で髪を挟みながらまっすぐ引っ張っていくことで、髪の中の骨を強制的にまっすぐにした状態で、熱で水分を蒸発させて骨がまっすぐピンとした状態で記憶させます。そうすることで髪の毛がストレートの状態になるんです。で濡れるとまた骨がバラバラになってしまうので、汗をかいたり雨で濡れたりするとまた癖が戻ってきちゃいますよね。これが水素結合っていうものになります。まずはこのことをしっかり理解しておいてください。ではここからアイロンで髪を傷ませない方法についてお話ししていくんですが、まずアイロンで髪がダメージしてしまう原因としては、1つ目アイロンの熱によるダメージ、2つ目アイロンの摩擦によるダメージ、この2つが挙げられます。なのでこの2つのダメージの対策さえできれば、アイロンによるダメージはかなり軽減できるんです。まずは熱によるダメージの対策についてなんですが、髪の毛がなぜ熱によってダメージするのかというと、ご存知の方も多いと思うんですけど、髪の毛ってタンパク質からできてるんですね。でタンパク質って高温の熱に当たるとタンパク変性っていうのを引き起こして髪を硬くしたりごわつかせたりしてしまいます。タンパク変性は簡単に言うと、分かりやすく同じタンパク質でいう卵で説明していきますね。生卵あるじゃないですか。この生卵って火を入れるとどうなります？そう、白くなって目玉焼きになりますよね。液体みたいな状態のものから硬い弾力のあるものに変化しますね。髪の毛にもこれと同じ現象が起きているって考えてください。この髪の毛のタンパク変性っていうのは130度以上の熱に当たると引き起こるって言われてるんです。じゃあアイロンは130度以下でやればいいのってなるかもしれないんですけど、これは違います。髪の毛って普段熱を持っていることはないと思うので、基本的には冷えている状態です。そこにアイロンを当てると、この低い冷めた髪の毛に熱の温度を奪われて、だいたい50度ぐらい下がるって言われています。つまり130度から逆算してマックスでも180度まではタンパク変性を起こしにくいっていうことになります。もちろんその時の髪の温度にもよると思うので、160度ぐらいでやるのがちょうどいいのかなっていうふうに思います。まあでもこれも季節によって変えてみるのもいいんじゃないかなって思います。で逆に130度でやってしまうと髪には80度の熱しか伝わりません。なのでなかなか癖は伸びづらいですね。でその伸びづらいせいで何回も何回もアイロンを通してしまうと、摩擦でキューティクルを剥がしてしまう可能性があるので、これも注意してください。アイロンは180度以下の温度で、できれば160度くらいですかね、ささって通すのが一番髪を傷めにくいっていう方法ですね。次に摩擦によるダメージについてなんですが、これはさっきも言った通りアイロンで髪を挟んで通すっていうことによって摩擦で髪のキューティクルを剥がしてしまう可能性がある。
ります。キューティクルは髪の中の油分や水分、栄養分を閉じ込めておくような髪の毛の表面にある蓋のようなものだと思っていただければいいんですけど、この蓋を剥がしてしまうことによって、その剥がれた隙間からどんどん水分や油分が抜けて出ていってしまって、髪の毛がパサついたり軽くなって広がりやすくなったりしてしまいます。なのでこのキューティクルをできるだけ傷つけないようにしたいんですけど、アイロンを挟まずに通すって不可能ですよね。じゃあ摩擦を避けるためにオイルでコーティングしようって思っても、それも NG です。さっきも言ったように、髪から水分が抜ける瞬間に髪がまっすぐになるので、オイルでコーティングをしてしまうと髪の中の水分が飛ばしづらくなってしまいます。そのせいでなかなか癖が伸びなかったり、癖が伸びないからって何度も何度もアイロンを通さなきゃいけないっていうことにもつながります。あとオイルは文字通り油なので、アイロンの熱をさらにまた高温にしてしまって、髪にタンパク変性を引き起こしやすくなってしまいます。なのでアイロン前のオイルは専用のもの以外のものは使わないようにしてください。よく質問いただくのが、夜洗い流さないトリートメントとしてドライヤー前につけたヘアオイルでも、その状態のまま朝アイロンを通したらまずいですかってことなんですけど、これは私的には大丈夫かなと思います。髪の毛は油分を吸う性質もあるので、夜つけたものは寝ている間に髪が吸収して、朝には表面に残ったオイルってかなり少ない量になっていると思うので、私は大丈夫かなと思います。ただやっぱりたっぷりつけると多少朝にもオイルは残っているかもしれないので、絶対絶対ダメージ避けたいっていう方は、夜のオイルをちょっとだけ少なめにするといいかなって思います。じゃあ、洗い流さないトリートメントを夜つけれなくないって思ったそこのあなた。そんなあなたにはミルクタイプのトリートメントがおすすめです。ミルクタイプのトリートメントは髪の補修成分が含まれていて、髪の毛に必要な油分やタンパク質、栄養分を補給してくれます。髪の中を油分や水分、タンパク質で満たしてあげることによって、髪の中の必要な水分は保ったまま髪の毛をまっすぐにしてくれるのでおすすめです。あとは髪の中が満たされている状態になるので、湿気などの水分も含みにくく、癖が戻りづらい髪の毛にすることができます。トリートメントのつけ方としては、髪が濡れている状態につけて、ドライヤーでしっかりと乾かしてから、その後にアイロンを使うっていう順番になるので、夜のうちにつけておくといいんじゃないかなって思います。もちろんアイロン前の乾いた状態の髪にミルクをつけてアイロンを通すのはやめてくださいね。ミルクタイプのトリートメントとしては、エルジューダのエマルジョンが私的にはおすすめです。ケラチンやコラーゲンがしっかり含まれているので、髪の保湿成分や補修成分にとっても優れています。私も実際使ってたことがあるんですけど、すごく髪への浸透率も良くて、しっとりする感じがしました。ぜひ皆さんも試してみてください。香りもめっちゃいいですよ。はい、以上が髪をダメージさせずにアイロンをする方法の紹介でした。正直アイロンは熱を使うし、どうしても摩擦は起こってしまうので、完全にダメージをさせないっていうことは難しいかもしれないんですけど、今日お話ししたことを実践していただければ、何も考えずにやるよりは髪の状態も全然変わってくるはずです。傷んだ毛先を切る回数も減ると思うので、長くストレートヘアを楽しむことができますよ。皆さんもぜひ参考にしてください。今日の動画が参考になった方は高評価チャンネル登録お願いします。下にコメント欄もありますので、たくさんコメントをお待ちしております。はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。